はい、おはようございます。シャチくんです。よろしくお願いします。では、今回もポケモン一匹縛りプレイやっていきたいと思います。はい、早い。じっくり。入れ替え、鉢抜き。はい。これなんだっけ？まあ、わかんないや。最初から。はい。はい、ということでね、今回もやっていきます。でねー、まあ、動画の投稿順はどうなってるかな。今、メタモン、やってたんですけど、またね、即死で、めちゃくちゃ時間かかって、もう、その後はいけるだろうって思ったら、今度、松葉でね、また、苦戦を強いられてるんですよね。で、このままだと、ちょっと、最悪ね、何週間も、動画出せないなーって思ったんで、また、一匹縛りプレイね、やっているところなんですけど。で、あれですね、サムネにもまあ、これ毎回言ってる気がするんだ。まあ、あると思うんですけど、今回は、クラブでいきます。まあ、クラブね、あ、これまあ、リクエストを、してね、いただいてありがとうございます。今リクエストしていただいてんのクラブの次マンキーで、次イーブイですね。あと瀕死になったらもうそのポケモン使えないみたいなやつもリクエストいただいてましたね。さあちょっとルール詰めてからやりたいと思います。まあクラブはどうですかね。クラブどうなんだろうな。まあ、いつも通り種族値あんまわかんないんで、あれなんですけど、とりあえずクラブハンマーがめちゃくちゃ強いよね。まあなんで、大丈夫な気はしてますけど、クラブハンマーだけでご了せるんじゃない。あ、でもクラブハンマーって特殊タイプか。キングラーって攻撃高いのはわかってるんですけど、どうなんだろうな。初代の物理技で何覚えるの？のしかかりとかになっちゃうね、また。特殊はめちゃくちゃ低そうだけどな。素早さはどうなんだろう。カニって早い気がするけど。あ、いや、カニ早くねえか、別に。水族館とかにいるカニ、なんか、のほほんとしてるもんね。足高ガニみたいなやつ。まあ、クラブね、まあ、結構好きですね。楽しみです。どこがきついかな？エリカかな、やっぱ。普通に負けたけど。やり、やっぱ俺って天才？ああ、天才だ、お前。いや、お前は普通に天才だと思うよ。ほんと。明らかにポケモンマスターの才能がある。まあ、クラブね、破壊光線とか覚えさせればめちゃくちゃ強そうだけど、まあ、それはさすがにね、スロットはだるすぎるんでやんないですけど、まあ、楽しみだな。まあ、でもまたね、あれですよね。まあ、どうせね、霞までは言うこと聞かないから、まあ、たけし以降、まただるい戦闘になるのかな。メガトンパンチ覚えるかな。明らかにチョキだけど手が。覚えないか。技ぐらい調べよっかな。クラブな。クラブとかは結構使った人いそうですけどね。いないのかな。個人的な好き嫌いで言ってるけど。このポケモンの中で一番使われないポケモンって何なんだろう。バリアードとか。まあ、とりあえず図鑑もらって、うん。この届け物って結局何なんですかね。これ毎回思うけど、この、時輪に一回行って、ここに戻ってくるこの動作いる？ポケモンくれた時に図鑑くれりゃいいのに。
ケモン図鑑ね、151匹捕まえたこと一回もねえな。なんなら金銀ですら150匹も捕まえてないかも。ポケモンね。でなあ、あと松葉なあ。とね、次、そう、これ、次のね、これをクリアしたら、やろうと思っている企画がね、あるので、まあ少々お待ちいただきたいですね。そう、最近ね、一匹縛りばっかになってて、あれだなーって思ってて。うん。まあね、とりあえず、ね、今回旅するクラブちゃんを手に入れてきます。なんか変な、めっちゃなまった。じゃあとりあえず交換してきます。はい。ということで、交換してきました。はい、ザ・ピース。皆さん、モームスわかりますか？はい。いや、なんか、カニすぎない。じゃあ、攻撃高。素早さはまあ、特殊ヒック。泡にやみつけるね。図鑑が、見といこっかな。はい。海の近くで見つかる。大きなハサミはもぎ取っても後からまた生えてくる。もぎ取るなよ。もぎ取ってもまた生えてくるってすげえな。カニってでもそういうタイプのカニいたよね。テラフォーマーズでいた気がするんだけど。まあということでね、今回はこのクラブと一緒に行こうと思います。名前はね、モーニング娘。のザ・ピースからね、ピースしてるんで、そういう名前にしました。僕の装置さあ、あれなんですよ。視聴者さん 97% ぐらい男性なんですけど、しかも年齢もね、一番多いの僕と同じぐらいのね、年齢層、30から40代の方かなが多いんですけど、多いからね、まあザピースぐらいは知ってる方多いんじゃないですか。うん。まあ、モーニング娘。は、まあ、そこまで詳しくないですけど、カゴちゃんが好きです、多分。まあ、とりあえず、てか、あの特殊の低さやばいね。まあ、でも、とりあえずあんまりレベル上げたくないので、うん。なんで、最後の、あそこのね、トレーナーだけ倒そっかな。あの特殊の低さでも、泡でたけしいけるよね、多分。どうだろう。7だったからね、特殊。ちょっとまたそんな人でどこへ行く？もう2尾行かしてください。虫取り少年。虫取りの少年。ビードルね。勝てるかな、ザ・ピース。はい、泡。ナイトを吐く。ナイス。まあ、糸を吐くだけやられてれば全然勝てるね。え？弱すぎない？え？やーば。毒になったら負けんな。うん。糸を吐くだけやっててくんないと厳しいね。いや、ちょっと。ビビるぐらい弱い。どうしよう。ああ。いやー、なるべく傷薬も使いたくないってね。このまま糸を吐くだけで終わらせてくれるとありがたいんですが。あ、でね、弱えな。技ね、ちょっとさっきちらっと調べたんですけど、次に覚える、あぶね、毒で負けてたかもしんないな。あ、倒したか、よかった。6レベル。ああ、1レベルしかかんねえんだ。HP も上がんなかったな、あんま。あれとか今、名前残業になってなかった。名前間違えてましたね。うん。でね、そう、技調べたらね、次に技を覚えるの20で、ハサムなんですよ。それまで技がない。で、加えてあの、泡の威力の低さね。どうしたもんか。まあでもあれでもたけしはいけんじゃないかな。
うん。多分大丈夫だよね。いきます。むしろこいつは勝てない、多分。1万光年さんはね。たけしはね、いけると思うんだよね。でもあれか、我慢か。はい、ジョーラさん。石つぶてね、かわいい。行きましょう、泡。ああ、まあまあまあ。あ、丸くなるね。そう、丸くなるとかしてくれるからね、勝てると思うんだよね。ああ、体当たりか。あ、でも6しか受けないね。先制取れてるし。ああ、倒せない。あ、体当たり。ああ、まあ。岩アークから7段目受けるかな。石つぶってよりは受けないよね。で、何してくる？あたやたり。ああ、5段目か。いや、これは、いける。あ、微妙になったな。我慢してくれると思った。急所出してほしかったな。あ、素早さ2段階下げたら勝てんじゃないの？よっしゃー！やりました。相手に勝った。10レベ。うん。攻撃めっちゃ高くね？君を見くびっていたようだ。うん。見くびってたよ、君は。はい、そうね。いや、でも、にしても、我慢か。いや、我慢ってさ、でもあれだったよね。ベトベターの時なんか、我慢してる間攻撃あんまされなかった気がするんですよね。気のせいかな。いや、気のせいじゃないよね。ってことは、どうしよっかな。うん。あ、ということでね、僕、ひらめいちゃったんですけど、多分ね、いや、でも、虫捕り少年に対してのダメージ見てからにしよっかな。うん。ここでのダメージ量によるな。はい。これ多分ね、泡だけだとここを突破するのすら結構厳しいよね。はい、泡。だって言うこと聞かなくなっちゃうから。いや、弱すぎんな。いや、やっぱ無理だね、これは。3ダメ。いや、3ダメ受けんのか。やだな。いや、これね、これ、負けよっかな。まあ、糸吐く、やってくる回数によるか。これ、あれですね。悪あがきにします。うん。多分、悪あがきにしないと勝てない。いや、今はね、この命令聞いてる間はいいんですよ、全然。パワーだけでも。でも、これ、命令聞かなくなったら、多分無理なんで、そうですね。とりあえず、睨みつける、なくしてきます。はい、ということでね、コクーンで、睨みつけるを、なくしてきました。まあ、これで、どうかな。まあ、これで、悪あがきに、次の短パン小僧でできるかな。てか、回復申しに行けないってことだからな、これ。あ、やべ。アニメーションちょっと今飛ばしてます。睨みつけるときね、飛ばしちゃいました。で、ライトを吐くしかしてこない。これはラッキー。キャタピーごときにさ、3発目でしょ、これ。4。6発かかるってやばくないですか、これ。5。やばいぞ。はい。ポケモンの世界で、最初にもらうポケモンが、クラブの人は、絶望だよな、結構。言うこと聞けばいいのか。そうなんですよね。言うこと聞かないのがやっぱ結局な、いつもネック。
そう、言うこと聞かないのもまあさらにまだいいとして、こう睨みつけるとかね、意味ないんですよ。普通に睨みつけるだったら全然いいんですけど、物理技ないのに睨みつけるあるとか、こういうタイプのねポケモンは序盤結構きついんですよね。どこやめれ、よし、オッケー。あー、反抗期到来。はい、で攻撃やばいな、めちゃ高だな。あと15発か。あ、言うこと聞かなかったのか今。なんやねんって思ったら、いきなりまたこれが始まってしまった。あ、じゃ全然当たりねえ、だるい。泡の PP ももっと減らしとけばよかったね。知らん。まあ傷薬はたんまりね、あと18個もあるんでなんとかなるでしょう。たけしで使わなかったのよかったね、傷薬ラッキーだったね。いやー、使ってくんね、泡。よし、これどうする、次の短パンこそ多分無理だな、泡あったら。泡の PP も減らすか。絶対無理だと思う、あの子らった。悔しいけど負けた、どんまい。いや、ちょっとタワー減らします。うん、はい、ということでね、アワーもなくしてきました。これでいけんじゃないの。え、わらがきってさすがに物理タイプだよね。はい、短パン小僧、ビビることでしょう。いや、ビビるダメージ与えると思うんだけど俺。はい、で、あ、めっちゃビビるダメージ受けた。はい、え、強い。いや、でも受けるダメージもすごい、そりゃそう。あ、尻尾を振るってされたらさ、反動増える、やばい。あ、やばい、いや、間違えた、やばい、危ねえ、危なかった。あー、よくないよ。いや、よくないね。てか、技出してくんね。よし、オッケー。あー、まあまあまあ、まあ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 ぐらい。許容範囲ダメージ。12レベルね。まあ、毒針ではそんなに受けないでしょう。あー、怠けた。あ、6も受ける。うわー、毒になった。あー、行こう。あー、知らんぷり。二段目。あー、やばいな、これ。尻尾を振るの。うわ、うぜー。あー、まあ、巻きつくのがまだいい。うん。知らんぷりねー。いやー、攻撃してくれー。やばいよー、これ以上防御下がんのは。あ、いや、やばくない？ちょっと。こんな言うこと聞かない？最初から。やば。デフォルトで言うことが聞かない。いや、運がいいのか悪いのかわかんないんだけど。いや、悪いよね。よし！あー、いいよ。あー、まあ結構受ける。あー、まあいいや。え、めっちゃ受けんだけど。6も受ける。巻きつくで。あー、怠けちゃったよ。ちょっと。え、オッケー！よっ、やれ！よっしゃ、危ねえ。やりました。え、なんか音楽やばくない？なにこれ。え、なんか音楽変だった気がするんだけど、気のせい。まあいいや、回復。で、いやでも、いや、どうしようかな、上の下でいっか。
ビードルだけちゃんと倒してくれれば全然いい。はい、行きましょう。 OK、 ナイス。2発、あ、2発か。まあまあ食らうな。9ダメ。まあいいでしょう、言うこと聞かない。いや、これ泡、いや泡よりはいいよね。だってこれ言うこと聞かないで泡たまに当てて、あのダメージだったらなえるよね。いいね。だって12、特殊12だよ今。今何レベ上がったこれ。8レベか。8レベで5しか特殊上がってないんだけど。やばくないですか。あべ。あ、いいね。いいよ。むしろこれもう理科系の男まで悪あがきでいいんじゃないか説すらある。いやでもあれか、傷薬持たんか。いやでもここのね、悪あがき傷の気づきはなかなかのファインプレーだと私は思っています。自分でいいよ。いや強い。あ、でも倒さねえんだ。めっちゃ受ける反動。うん、言うこと聞かないからね。で、アトランセルね。ここは安心。まあいずれ分かってるからね。いいね。硬くなるしかしてこんからな。やっと急所。いや、これで自己死とかあるのが怖いな、こっちが。はい。え、強いぞ、攻撃が。あれ、特殊1も上がってなかったな。はい、回復。はい、じゃあラスト行きましょう、こいつ。理科系の男とかどうしよっかな。悪あがきの方がいいと思いませんか。どうですか。攻撃しねえからな。うん。言うこと聞かない。カニごときに腕、もうハサミもぎ取れ。ハサミもぎ取って自分で攻撃した方が早いんじゃないの。いや、強い。めっちゃ受ける、やっぱ。厳しいな、これはこれで。うん。はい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 。あれ、トラちゃんね。はい。あー。オッケー。あ、まあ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 。あ、いいよ。もう攻撃するだけで偉い、やっぱり。やっぱね、自分も反抗期はあんまなかったかな。なかったけど、まあ、お姉ちゃんがね、反抗期ありましたけど、やっぱ大変ですよね、反抗期は。なんないに越したことはないな。はい。倒してください。そろそろ。知らんぷりしないで。悲しくなっちゃうでしょ。無視が一番いけないんだから。 OK。 あ、 OK じゃない、うん、はい、そろそろね。もういいよ、もういいから。それもう言うこと聞かないと怠ける。もういいから、違う理由にして、せめてね。あ、 OK、 ナイス。よーし。いや、これどうしよっかな。いや、このまま進もうかな。うん。水鉄砲じゃちょっとね、悪あがきならなんとかかすみにも勝てんじゃねえかなって思うんだけど、どうだろう。まあ、行こうかな、進んで。まあ、ポケ戦によることもなく、お月見山へ行きましょう。ほい。
はい、ということでここまで来ました。では倒しちゃおっかな。悪あがきでいいですよね。一応我慢と水鉄砲まだ覚えられるんですけど、睨みつけるがある限りちょっと厳しいよな。 OK、 はいよ、8ね。 OKOK、 いいよいいよいいよ。あ、吸収良くないよ。いやー、理科系の男まではこれで終わりたい。倒したい。ザピースで終わりたい。じゃない、悪あがきで終わりたい。 OK、 ナイスピース。あ、ナイス、ナイスレベル上がり。攻撃がすごい。41。え、これやばくない？どんだけ上がんだろう。はい。やるのでは？あ、無理か。やばい！危ねえ。こっちへのダメージがやばいな。うわ、超音波か。いや、超音波、わきわかやばいな。あー、やば。あ、めっちゃ受ける。銃も受けるじゃん。やーば、これ。恐ろしい。溶けろ。あ、やばい。あ、ひどいぞ。しかもこれ成功したとしてもさ、攻撃するかわかんないでしょ。あ、ほら、言うこと聞かない。やば。地獄だ。よし。あ、オッケー、ナイスー。終わったかと思った、普通に。いや、でも傷薬使ったな、こんなやつに。怒ったな、こっちだよ、おい。ああ、ブラックリストに乗るぜ。そんな権限ないだろ、絶対。よし、すんなり勝ってほしいな。ベタベタ。かわいい。安定のかわいさ。でもあいつは、パーを出している。こちらは、チョキを出している。ということで、よし。ピースの勝ちだ。なんか金縛りばっかやってくれる。いいじゃん。いや、このままダメージなしで勝て。あー。フラグ立てた。あー、いいじゃん。倒す？あー、無理か。そんな甘い世の中じゃなかった。やれ！オッケー！あ、オッケーオッケー。いや、順調じゃないか？これは。順調な気がするよ、私は。ここで嫌な音をされてるとまずいのかな。されたー。あ、でも悪あがきしてくれた。え、2発でいけんじゃん。いやー、嫌な音2回か。やつ攻撃してきてくれよ。なんで嫌な音な。やば、もう1回やろうとしてる。ちゃんと3発当ててきたぞ。攻撃ないの、あいつ。嫌な音しか覚えてないの？あんのかい？ 8 も受けたし。いや、うぜえ。いや、うぜえ、タイミングが。終わってんな。で、ドガースね。スモークどんぐらい受けんの、これ。あ、あんま受けない。あ、毒かい。そう、スモークがそんなに当たるわけがない。よし。ナイス、急所。ナイス、あるあるある、あるある。で、ラスト傷薬を使いました、もう。あれ？え、なんで3しか受けなかったの、今。え？なにこれ。え、だって、嫌な音受けてるよね。まあ、よくわかんないけど。勝った？あ、やばい。嫌な音をなぜか無効化してる。あ、毒消し使うとなくなるとかそういうこと？もしかして。あ、やった、勝った、イエーイ。え、そういうことですか。詳しい人いたら教えてほしいですね。え、だって嫌な音受けたよね。まあ、ラッキー。まあ、ラッキーってことで。はい。じゃあ、進んじゃおっかなー。あー。ピッピだ。かわいい。ここ来るまでに3体ぐらい出会いましたよ。はい。なんかそんな気がすんね。毒消し使ったから嫌な音なくなったような気がすんだけど。
そういうのもあんのか、初代は。これは利用できそうだけどね、今後。ああ。まあでもとりあえず、まあまあ時間経ったから、この辺で終わろっかな。霞、どうしよっかな。我慢ありな気がしてるんですけど。ああ、でもどうしよう。これ回復しないで行った方がいいのか。ねえ。回復しないで行くか。まあとりあえず、今回はこの辺で終わりたいと思います。ではね、今回からクラブ一匹縛りプレイやっていくので、よかったら次回もよろしくお願いします。ではいつもご視聴ありがとうございます。高評価とコメントも本当嬉しいです。ありがとうございます。またよかったら次回もよろしくお願いします。バイバーイ。